and welcome to my Hanaka's Japanese. This is Hana. On Instagram, I teach Japanese phrases for beginners, but here I will be speaking only Japanese. I will talk about movies and Japanese culture, so this is a great place to train your listening. You can turn on English subtitle using YouTube subtitle feature if you need them. Okay, let's switch to Japanese. こんにちは、花です。花数ジャパニーズのポッドキャストへようこそ。インスタグラムでは便利なフレーズなどを教えてるんですけど、このポッドキャストでは日本語だけで話していきたいと思います。エピソード1はどうでしたか？私がすごいぎこちなく話してる感じがしたかもしれないんですけど、これからどんどん話すことに慣れていって、聞きやすいコンテンツが作れるようになっていきたいと思います。今日は何を話そうかなって思ったんですけど、最近ちょうど外国人の友達になんで日本人がはっきり言わないのか、なんではっきり伝えないのかって、そういう質問があって、ね、その友達は日本人がはっきり言わないから何を考えてるかわからないって言ってたんですけど、それについてちょっと話していこうかなと思います。なので今日のトピックは日本の文化の話です。本音と建前聞いたことあるかもしれないんですけど、本音と建前について話していきます。で、まず、日本人の友達がいたら、これがどういうシチュエーションとかコンセプトかわかるかなと思うんですけど、周りに日本人の友達がいない人は、イメージできないかもしれないんだけど、日本人は、はっきり言う人も、はっきり自分の思いをダイレクトに伝える人もいるし、外国人、海外の文化と比べるとはっきり言わない人がほとんどかなと思います。で、例えば、英語とか、英語じゃなくてもどこでもいいんですけど、日本人がもしこれを言ったらどう思いますか？ちょっと難しいです。考えておきます。今日はやめておきます。大丈夫です。こういう言葉って、実はノー、いいえの意味なんですね。で、多分日本人が、ちょっと難しいかなとか考えておきますって言ったら、本当に考えてる50% ぐらい yes、50% ぐらい no の意味かなって思うかもしれないんですけど、これはほとんどの場合、もう日本人の中では no の意味ですね。で、なんで日本人がこういう伝え方をするかというと、一つ目の理由は、多分、日本人は空気を大切にする文化があって、空気っていうのは、英語で言うと air ですけど、本当にこの私たちが呼吸する空気じゃなくて、みんなが一緒にいる空間の雰囲気ですね。
で、日本語の文化では、なんか正しいことを伝えるよりも、その時の雰囲気の方が大切なことがよくあります。例えば、あの、この話してる相手を傷つけたくないとか、あとは、このみんなといるグループの調和、ハーモニー、調和を守りたいとか、その場の雰囲気を壊したくないっていうのが、みんながこうやってコミュニケーションする理由の根本にあると思います。例えばなんですけど、うん、例えば、まあ一番簡単な例で言うと、友達が、今週空いてる？ご飯食べに行こうって言った時に、ちょっと今週忙しくて、とか言ってたら、なんとなく、今はこの人にとっていいタイミングじゃないから、今、この誘った相手は、ノーって言ってるなって、なんとなくわかると思います。日本人だったらわかると思います。で、本当に忙しい場合もあるじゃないですか。なんか仕事が本当に忙しくて、ご飯行きたいけどご飯行けない時。そういう時は、もし本当に行きたかったら、スケジュールを、この日だったら行けるとか、今週忙しいけど来週は時間あるよとか言うかなと思うので、思います。だから例えば、今週忙しい、スケジュールが分かったら言うね。もし、こんな感じで返事、リスポンスがあったら、これはなんとなくノーかなって思います。でも、今週忙しいけど、来週の、水曜日とか、木曜日だったらいいよとか、具体的な提案があったら、行きたいってことかなと思うので、なんかそういうのもちょっと一つ知っとくと、日本人の友達と遊ぶときに役に立つと思います。なんか、ね、予定教えてくれるって言ってたのに、全然教えてくれないみたいな、こともあるかもしれないけど、なんかあんまりそれは考えすぎない方がいいかも。多分行く気がないかなと思います。行きたかったら誘いますよね。なんか年齢によるかもしれないけど、なんかもう20代以上で大人だし、行きたかったら行くし、なんか興味ない時は行かないかなと思うので、なんかそこは、あの、日本人のなんか伝え方、本当にわかりにくいかもしれないんですけど、察してあげてください。察するってめちゃくちゃ、あの、難しいですよね。私が日本人じゃなかったら、なんか日本人と話してたら、なんかすごい、うーってもどかしいかもしれないなってよく思います。あとは、本音と建前。まあ、さっきの話と一緒なんですけど、本音と建前っていう言葉が日本語にはあって、本音は本当の気持ち、honest feeling。建前は外っていう言葉。建前っていうのは、なんか、本音とは
違う気持ちを友達とか、この相手に言うことですね。で、その建前が、じゃあ嘘なのかっていうと、嘘をつきたいわけではなくて、相手を傷つけないために、日本人が使うと知っててほしいです。で、外国人の人からしたら、いや、本音で100%本音なんか honest 本音で話すことが優しさとか、誠実なことと思う人もいると思うんですけど、これは本当に文化の違いとしか言えないと思います。うん。例えば、まあ、海外の外国人の人と出かけた時に、なんかちょっとデートっぽかったかなと思うんですけど、まあ相手の人は多分、あの、いい、なんか印象を私に持ってくれてて、一回ご飯行った時に、次も一緒に二回目、三回目も、二軒目なんか次の場所に行こうって誘ってくれたんですけど、なんか私は合わないなと思ってて、家に帰りたかったから、明日朝早起きしなきゃいけないから帰るねって言ってました。で、これって嘘じゃなくて、なんかこう、遠回しに伝えることによって、相手をなんか不必要に傷つけないっていう優しさありますかね？不必要ってわかりますか？不ってこの漢字は、えっと、ネガティブの意味。で、必要は need が不必要だから、あの、unnecessary の意味ですね。便利なので使ってください。で、えっと、あとは、直接ダイレクトに言うっていうのが、なんか日本語だとちょっと強すぎるとか怖いと思われることもあると思います。例えば、相手が言ったことに賛成できないとき、賛成じゃないときに、なんかそれは違うと思うが、そういうはっきりした言葉使うと、相手はちょっとびっくりしちゃうと思います。なので、よく、まあ、便利なフレーズとしては、ちょっと違う。私の考えはちょっと違うかもとか、そういう考え方もあるよねとか、クッション言葉を使うとコミュニケーションがスムーズにできるかなと思います。クッション言葉は、日本語にたくさんありますね。ちょっととか、少しとか、何々かもしれませんとか、こういうクッション言葉を入れておくと、すごく日本人っぽい話し方ができるし、優しい、感じ気遣い caring 気遣いも感じられると思うし、日本人とコミュニケーション、取るのがすごくスムーズに
なると思います。で、なんか私たちがそもそもこういう考え方とかコミュニケーションの仕方になった理由は、私たちがそうしたかったわけではないと思うんですけど、もう小学校の時からなんかみんなもうグループで集団行動、あの、を大切にする。一人が他の人たち、一人が自分勝手に自分のことだけ考えて行動して、周りに迷惑をかけるのは良くないことっていう風に教えられてきたから、自分の個人のパーソナルのことよりも、みんなでグループとか、この協調性を大切にするのが、私たちのマインドになんか刷り込まれてると思います。で、ここから私の話なんですけど、あの、私は多分普通の日本人の人より、すごいはっきり伝える方だと思います。で、それがいいとか悪いとかじゃなくて、あの、性格の部分もあるのと、あとは、あ海外の外国人の友達とかも多いから、そういうコミュニケーションの方が楽かなって個人的に思いますね。もう日本人のそういう奥ゆかしさとか、相手を思いやる優しさっていうのは、福祉でみんなに伝えていきたいと思いつつ、私自身は割とはっきり言う方だと思います。なので、これから日本人の人と話していったり、話すチャンスがある人とか、あとは、もう日本人の友達がいる人に知っててほしいのは、日本人がはっきり言わないのは、こう、意見がないからとか、嘘をつきたいからではなくて、あなたとの関係を大切に思ってるから、そういう傷つけないために、はっきり言わないっていうのを知っててほしいです。そう。この日本の文化を心地いいと思う人もいるし、周りくどくてめんどくさいっていう人もいるし、そこは、なんかどっちも理解できるんですけど、多分日本の文化が好きな人は、この日本人の思いやりがすごく理解できるんじゃないかなと思うので、日本語を話すときは、英語とかいろんな母国語を直接日本語に翻訳するんじゃなくて、クッション言葉とか使ってみると、すごくソフトに聞こえて、日本人もコミュニケーションしやすいなって思うかなと思うので、ぜひ参考にしてみてください。あとはコメントでぜひ日本人と話した時に感じた本音と建前の文化について教えてください。きっと多分もやもやした経験とかあるかもしれないんですけど、あの、みんなが通る道だと思うので、本当に変なことじゃないし、その人が意地悪とかっていうわけでもないので、
このね、エピソードが少しでもみんなが日本の文化を理解できるきっかけに欲しいです。今日はちょっと真面目なトピックになっちゃったんですけど、もう私の趣味とか違う話もどんどんしていきたいなと思ってるので、ぜひどんなエピソード聞きたいか教えてください。じゃあ、エピソード2はこれで終わりにします。今日も長い時間聞いてくれてありがとうございました。Thank you for listening. I will see you in the next episode. またねー。バイバイ。